よっしゃ、今回はこちら、端子スタジオよりテリー・ボガードの紹介だ。端子スタジオは中国のメーカーで、自分も今回初めて購入するブランドなんで、詳しくはないんですけど、どうやら SNK から正式なライセンスを得て、いろんなキャラを発売しているメーカーで、それらがすごく出来いいらしいんですよね。で、今回はキングオブファイターズ97のテリーと、自分はね、97あまり覚えてないですね。94とか5はめちゃくちゃやったんですが、それ以降は少し触れる程度ですね。よし、では開けていくぜ。97って、ブルーマリーが初登場したやつでしたっけね。よし。どんな感じでしょうか。結構ドキドキしてますね。なんか箱がすごく豪華なので。よし。テリーはね、もうリアルタイムでやってたんで、ガロデン2。めちゃくちゃ好きなキャラクターなんですよね。よいしょ。おー、こんな感じで豪華ですね、なんか。出てこい。なんかドキドキしてきた。うわ、すごい。説明書があって、エフェクトパーツが下段にありまして、よし、じゃあテリーちょっと手に取ってみよう。どんな感じでしょうか。よいしょ。衣装もね、ファブリック製なんですよね。布製。よし。おー、なんかすっげえな。かっこいいな。ジャケットが、よし、ではね、中身の方すべて取り出していきたいと思います。では取り出してみて、全体を見てみるとこんな感じで、いや、これ、やばい。めっちゃかっこいい。ジーンズやインナーのシャツはファブリック製で見栄えがいいですね。上着の袖なしレザージャケットでいいのかは、これね、合成比較かな。だとすれば経年劣化が心配ですね。ジャケットの背面には印象的なワンスターがちゃんと記されている。スタイルめちゃくちゃ良くて、これ、もう一回言うんですけど、すっごいかっこいいですよ、マジで。スニーカーはコンバースのオールスターのような造形でしっかりと再現されている。ジーンズの裾部分に汚し加工が施されていたり、太もも部分に当たりが出ていたりと、この辺リアルですね。ベルトは別パーツで、袖なしジャケットは赤一色ではなくて、ところどころ濃い部分があったりする。ジャケットのこことこの部分に針金が仕込まれていて、表情をつけれるようになっています。で、さっきも言ったんですけど、素材的に経年劣化が怖いですね。近年は昔と違って質も良くなってはきていると思うんですけどもね。ボロボロになってきたら、その時はその時よ。でね、顔の方なんですけど、俺びっくりしてちょっと鳥肌出たんですけど、この顔ね、デジタルプリントではなくて、ドール系と言えばいいのかな。それに近しい感じですごく出来がいい。かっこよく作られている。でね、何がびっくりしたかというと、SNK といえば、イラストレーターの蜃気楼氏。あの絵わかりますかね？このテリー、その蜃気楼氏のテリーにすごく似てるんですよね。個人的にそう思う。もちろんあのイラストまんまというわけではないんですけど、冒頭でもこのメーカー詳しくないと言ったんですが、SNK のライセンスを受けていることもあってか、蜃気楼氏のテリーをフィギュア化したのでしょうかね。これ意図してのことなのかな。だとすれば素晴らしすぎるよ。これすごいな。あのイラストを見るとね、今でもタバコ臭かったゲーセンの心地よい喧騒をね、思い出しますよね。画廊伝説2が出た当時、学校帰りに、良い子は真似しちゃダメよ、ね。毎日ゲーセンに入り浸ってましたよ。お金ない時はギャラリーとしてずっと眺めてましたね。それから当時、駄菓子屋とかスーパーマーケットにも SNK の筐体ありましたよね。でさ、スーパーには
筐体2台ありませんでしたか？駄菓子屋とかだと1台だけど、俺の近所のサンフラワーってスーパーには2台置いてあって、と言ってもがっつりやってる人俺ぐらいなもので、ゲーセンに並ばなくてもそこでできるんで、くっそ甘いポッカコーヒー飲みながらずーっとガロ伝説やってましたね。こちらが交換用頭部パーツの叫び顔。カメラでは見えづらいんですけど、目頭にシャドウが吹かれています。蜃気楼師のイラストも目の周辺濃いめに描かれてるんですよね。通常顔よりこれより一層イラストに似ているような気がしますね。また同じこと言うんですけど、これ本当に蜃気楼師のイラストを再現して制作したのかな？それとも結果こうなった副産物なんかね。じゃなくてもめっちゃいい出来なんでね。いやー、これかっこいいわ、すげー。可動範囲、まずは頭部。接続箇所は頭の付け根と首の付け根ですね。それを踏まえて、後ろへはほぼほぼいかないか。ここまでですね。うつむき、こうで、ぐるりと一周はできなくはないけど、ちょっと厳しいかな。で、ぐりぐり傾き、取れる。上半身、肩及び腕は、バタフライキッコーはありませんね。多分、横へはここまでできて、ぐるりと一周回って、バイセップスがあって、ぐるりとここも一周はいかないかな。肘は二重でここまでで、手首はこのような可動と。胴体、接続箇所はおそらく胸と腰にありますね。それを踏まえて、後ろへはここまでいけて、うつむきはここまでいけて、胸でこのように傾き取れて、腰でもこのように傾き取れます。ぐるりと一周はね、このインナーシャツとジーンズがもう接続されているので、一周はできないですね。下半身、股関節に引き出し機構はなしで、前はここまでで、後ろへはここまでいけて、股割りがここまでできて、ももに可動あって、膝がここまでいけて、足首なんですけど、これスニーカーが別パーツで、素体に履かしている感じですね。なんで、後ろへはこうで、前はここまでいけて、つま先可動あって、傾きは取れるんですけど、ちょっと可動範囲狭いかな。付属パーツいきましょう。まずは髪の毛を後ろで束ねたパーツ。表情がついているのと2種類が付属します。後頭部に穴が開いているので、このように簡単に取り付けれる。バーンナッコーのエフェクトパーツ。右拳の形状がうがたれているので、右手にしか取り付けれなかったですね。こちらはパワーウェーブのエフェクトパーツ。オレンジの濃淡がついたクリアパーツに造形もよく大きいのでなかなかに迫力がありますね。で、これに関しましてこのようなものが2つ付属します。こちらにですね、別売りのボタン電池を装着させることによってこのパワーウェーブを発光させることができるんですね。ちょっとやってみましょう。そしたら、この磁石を近づけることによってスイッチが入り、どうやら発光パターンが3つあるらしいんですけど、やってみましょう。その前に照明を落としますね。よし。では、近づけると、なかなか光量があって迫力がありますね。いいですね。で、もう一度近づけると、点滅するんですね。パッカパッカと。で、さらに近づけると、なんかやんわりとした炎の揺らめきのような感じになるんですね。この時期、いいですね。なんですけど、俺正直こういうの遊び方がよくわからない。手首パーツは開き手が左右分と表情の違う開き手が左手のみと、これはおそらく帽子のつばを掴むための手首。これは右手のみ。サイズ比較。フィギュアーツ仮面ライダー真骨頂新1号とマーベルレジェンドアイアンスパイダーマンコミックバージョン。もう一丁サイズ比較。フィギュアーツのストリートファイターの竜と同じくフィギュアーツの鉄拳のカズヤとジンを
並べてみるとこんな感じで、こうやってみると、カズヤがちょっと小さく見えるんですね。リュウとテリーだとゲームまんまの身長差ですよね。とはいえ、絡ませて遊ぶのには問題ないサイズですね。ここに、ジャダトイズのフェイロンを並べてみました。いいですね。3社ともなかなかにサイズ感が合っています。とはいえ、やはりカズヤがちょっと小さく見えてしまいますな。そんなテリー・ボガード、何センチぐらいあるんでしょうか。帽子も含めまして、だいたい16センチぐらいですね。はい、終わります。今回も本当にありがとう。バイビー。